わっさっ、いや、ピマルです。はい、ということで今日はですね、未だにキット環境、猫環境が終わらないということで、もう何してんのと、運営公式何してんのと、はい、もうすごいことになってるじゃん。もう猫が覇権を握っちゃってるんですよ。はい、なのでもう対策するしかないんですよね、バランス調整が来るまでは。はい、なので今回は今ね出てる、まあ、キット対策っていうのをみんなに聞いてきたので、それをね発表していきたいと思います。結構ね対策できてたから、これ知ってるだけでまあ上げれるキャラクターとか、今環境で強いキャラクターがわかるんじゃないかということでね、皆さんぜひとも最後まで見ていってください。ということでやっていきましょう。チャンネル登録と高評価お願いします。いきますよ、レッツゴー。はい、じゃあ早速やっていきましょう。まず一つ目はこちら、フランケンのガジェットめちゃ強ですということで、ゼロさんありがとうございます。さあ見ていきましょう。まあこれね結構有名だと思います、最近は。まあ多分このキットはフランケンが猫に強いっていうのを知らない、だからこうやってね、猫がウルト使った時にフランケンはガジェット使って、まあ、ダメージは多分食らってるのかな、はい、食らってると思うんだけど、しっかりと猫の硬直っていうのはなくなって、一応触れるで猫に対してダメージを与えることができるみたいな感じになってますね。結構これはだから有効ですね。はい、よかったらやってみてください。はい、ということで次はこちら、バズのウルトバグということで、奥さんありがとうございます。まあ、バグっていうかこれもね難しいけど結構最近ありますよね。猫が乗ってくるタイミングで、バズのウルトを、まあ、壁とかに打って動くことで、まあ、そのまま猫を引きつけて、で、下ろせるみたいな感じかな。下ろしてっていうか、その自分が動けるようになってるみたいな感じになってるのかな。うん。この何どうなってるか、仕組みがあんまわかんないですけど、とりあえず猫が乗ってくるタイミングで、ウルトをね、打って、どっかの壁に引っつけることで、猫を剥がして、攻撃できるって感じですね。うん。なんでみんなこうやって、ね、罰のスタンプとかバトミントをするんだろうね。やっぱ猫がねやっぱ嫌いなんですかね。はい、はい、ということで次はこちら、神降臨さん、ゲイルっすねということで、ゲイルもまあキット対策ができるよっていう感じですね。まあ俺もねゲイル使ってみたんだけど、意外と確かに強かったね。まあこうやって猫が乗ってきても、乗ってきた後にガジェットをこうやって使って剥がせるみたいな感じ。またバトミントをしてるやないですか。あ、この人はもうスプレーも押しちゃってますね。はい、まあ、そういう感じで多分猫が乗った後もガジェットで、どうにかできる。さっきのはねバズと、フランケンは猫が乗る前にガジェットとかウルトを使う、必要があったんですけど、これはね剥がせ乗ってから乗り終わったタイミングでウルトガジェットを使うことによってこうやって剥がせるみたいな感じかな。乗ってくるタイミングにガジェットを打ってたらどうなんだろうこれ。まあどっちも多分いけそうな雰囲気はありますよね。うん、だからゲイルも結構強いなと思います。はい、ということで次はこちら、マカロンさんのマックスですね。はい、マックスのガジェットを猫が飛んできたタイミングで、これ結構シビアっすね。飛んできたタイミングゴーンってガジェットを使って、まあそしたらフランケンとかと同じ感じだね。ガジェットで無敵状態になってるんで硬直も入らないみたいな、乗っかってるけどダメージを与えることが自分はできるみたいな、はい、そういう感じだね。猫ってやっぱその硬直が強いから、まあ、それを剥がせるのがね結局強いんでね。うん、マックスむずそうだけど、マジで乗ったタイミングっていうか、ほんとジャストじゃない、ジャストタイミングぐらいでガジェット使ってるから、これめっちゃ難しそう。うん、はい、これかなり高難易度なんですけど、マックスも一応いけるということでやってみてください。これめっちゃむずそう。はい、次ですね。次はブラウンさんのジーンのね、ジーンで猫を対策してる動画ですね。はい、こんな感じで乗られてガジェット使ってウルトリ引いて最後倒すっていう感じだね。確かにこれ結構強いかもね。乗られてガジェット、まあガジェットで離せるみたいな、まずね、でそっから直で当ててってっていう感じか。これ確かに一番なんかそれっぽい、やりやすそう。ゲイル、ジーンって感じかな、使いやすそう。その次がタイミング的にはフランケンで、バズとマックスはね、バズの方が多分簡単かな。うん、マックスはちょっと本当に難しそう。はい、ということでジーン今のところ結構簡単そうですね、こっちは。はい、ということで次タラです。名前がホネストリーさん
すいません、ちょっと名前が本当に読めないんですけど、はい、タラデッセということでね、はい、名前が読めないのがちょっと本当に申し訳ないんですけども、さあこれでタラで猫が乗った瞬間にこうやって、ガジェットをね押すことでタラのガジェットがねキットを倒してくれるみたいな、まあ、削ってくれるって感じだね。これすごいね。これ何がいいかって、ソロの時ってさ、こうやって乗られた時に他から攻撃が入ると乗られてる側がダメージ食らうんですよ。なんですけどこれ自分がガジェット出してるから別に自分に食らうわけじゃないから、猫が乗ってる間に誰かが攻撃するっていうことができてます。だから33みたいな感じ、デュオとかみたいな感じで猫が乗ってきても誰かがその間にダメージを入れてるってことを自分でできてるから、これ結構強い。さあ乗ってくるタイミングでこうやってガジェットを使う、もうこれ強いね普通に。うん、みんなバッドピンズをしてる、大好きバッドピンズ大好き。はい、ということでタラやってみてください。これもね結構タイミング的にはやりやすそうだけどね。うん、やってみてください。はい、ということで次、赤盾目指せパワーさん、 RT 初手最強、シェリーとかブルーでも勝てた。なるほど、確かにね、 RT はこのガジェットでねウルトが即溜まるってことができるようになったんで、これがね今結構強いですね。バトロイとか特にこれがあることでね意外とどこでも使えるみたいな、猫が近づいてきた時にこうやってできる。で、まあ僕最近ソロやってるんですけど、キット対策として初手だね、初手も見かけたら打ちまくるって感じ、ウルトがもうない時にも打ちまくるみたいな。で結構傷ついたらさ周りがさ倒してくれるんですよ、遠くにいたりしたらね。はい、だからそういうのを狙うと結構いいので、これもちょっとそれに近くて、キットがまだ何もできない状態の時に結構キットって軽いから柔らかいから、まあこの RT のまあ重めの攻撃で全員を倒すみたいな感じですね。まあこれはシェリーとかブルーにも勝てたということで、かなり有効な手段じゃないかなと僕も思います。はい、ということで最後ですね、ディドゥさん、 DID ディドゥさん、はい、圧倒的にこれよということで、さあこれはねハンクですね。ハンクで、ね、ウルトレンダでウルトレ倒すこれすごくない？キットがさ17だよ、キューブ17で通常攻撃もこれ避けられてる感じするな。はい、避けられて乗ってウルトがウルトレ、あでも一発当ててんのか、あ当ててないわやっぱ。はい、強くないこれ、マジで強いと思う。これ連打してるね、ウルト連打で倒す、すごいねこれハンク強すぎる。これができたら本当に強いなって思うんでね、ハンクいいね、ハンクいいじゃん、ハンクめちゃくちゃいいじゃん。はい、という感じでした。ということでね、一応全部これで終わりました。はい、まあ、結構いろんなね対策があったんですけど、ちょっと今からソロ潜って、まあ、猫がいるかわかんないですけどやってみようかなと思います。はい、ということで天国と地獄やっていきたいと思います。猫がいない、なんかさっきからさずっとやってんだけどさ、結局猫いないんだけど、ここいいかな、もう別にいじめ発生してない、なんかいじめが発生してますやん、これください。ブル来てるよ、ワシリいる、どうすんどうすんの、いけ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 、やれやれやれお前らやれ、オッケーオッケー、絶対俺ら絶対行こうな、ここはもう行くしかないから、来たとしてもやる、おそういるよ、あそういうパターンなんだ、初めて知った。大丈夫これ どうしたいのこれ、みんなわかんないソロ事情がわからぬ、最近結構やってるつもりなんだけどね、いや全然これ どうしたらいいんだろうこれ。お行った行った、死ぬ死ぬやん、おフレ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 、ナイス、いいよ、バーズちょっと取っとこうかな、あと1回使いたいまである、うわあいつやるな、分かってんな、
おっと、わあ、うわ、こいつうまい、うわ、うまいわ、パワー2に負けた。あ、うん、こういう感じか。はい、ということでやっていきましょう。2試合目。さあ、キットは1人だけいるね。一旦外のこの2個取って中行こうかな。なんか中行ってて思ったんだけど、なんかどうせ取るの奪い合いだから、一旦外取ってから中行くか。まあ、このムーブですよね。みんなが行くんですよ、こうやって。さあさあ、もう、こう削っちゃって、はいはい、オッケー、いけ。待って、ダグやばい、ダグが。オッケー、カウンターしていく。おいへい、こういうこと。バーズはまあさすがに慣れてますよと。だが来てんの知ってるよ。お前見えてるんだよ俺。あ、やばい。まあまあ待つかもう。マジやめて。こいつ何してんの？怖いから。うわー、これ残り2個だからもうちょい。お、猫来た。来た、猫来たよ。来い、猫来い。飛ばないか、さすがに。まあ、見えてるんですよと。猫ちゃんちょっと。おー、やれ。おー、すごい。すごいことになってる。これは、うわー、なるほどね。そういう感じか。お前、うわー、俺のハイパーチューシュ。シオン、お前、やめろ、お前。おい、バカシオン。おい、シオン、バカ、お前。バカシオン、お前。はい、ということで、最後、ダグ使っていきたいと思います。猫がいないんですよ、もう。もうね、1100復帰になると、猫がいないんですよね。俺のダグ1100なんですよ。どうすんの、これ。ダグチューン。ダグ同士の戦いが今始まる。今、始まっている。うわ、お前やるな。逃げろ。オッケー、来た。レッツゴーすぎる。おい、どうすー、あ、しかし、やってくれ。ガジェットがなくなっちゃった。ガジェットがなくなってしまう事件発生。真ん中の戦い。お前バカやめろ、本当に。やめて、仲良くして、俺らと仲良くして。シェリーが来てる。よし、仲良くしろや、おい。てかさ、こいつさ、ウルトたまんないんだっけ。もう、なんだよ、ガチやめて。キモない、このサージ。このサイズキモない？仲良くしてって。さっきからずっと言ってんのに。もう私行く、壁裏まで。おい。いや、でもナイス、シェリーがありがとう。オッケー、サージが行ってくれる。かわいそう。ウルトたまる。あいつ、ちょ、あのサージ行け。ここで早く、あのサージ。オッケー。どうすんのこれ。どうすんのね。手でどうすんの。これ仲壊ないこれ。もうね、ガジア、ウルトあるから、最悪それでね、いけてしまうと。マジ、このサージだけは、ぶち殺す。よし。ガジアやめてー、ガジアやめてー。ガチナイス。3人で、ね、1人持ってった。いや、マジ、あのサージだけは、あ、いないわ、もう。お前かい、最後お前かい、もう1位取れない。1100体強すぎる。